で、ちょっとイントロの部分で BE:FIRST の、ソータが英語でね、We are BE:FIRST from Japan! みたいな感じで、日本の BE:FIRST ですみたいな感じで、結構シンプルに始めて、Actually, this is our first time performing outside Japan. 日本の外でのパフォーマンス初めてとなりますが、BE:FIRST はすごくいい仕事をしました。何かというと、Getting the crowd excited and 80s were just so amazing. 会場がもう歓喜に包まれてましたっていうことですね。Also, I love the way they're hyping up the crowd ということで、観客をこう沸かせている、hyping up。沸かせ方がすごく大好きでした。最高でした。Hi guys, welcome back to my channel, コニーです。都内でプリオリティモーションデザイナーしてるクリエイターです。ということで、今日は BE:FIRST の会をやっていきたいと思います。80s さんの LA のコンサートの方でオープニングアクトを務めました、BE:FIRST が。で、今回は、向こうのアメリカの方の反響まとめを、翻訳をしつつ皆様にご紹介していこうと思います。現地の声とか、現地で 80s のコンサートに行って BE:FIRST を見た人の声みたいのが、ぜひ日本のファンの、ベスティちゃんたちに届くと、知ってもらえると嬉しいなと思って、結構反響すごくて、初見の方が多かったみたいなんですね、アメリカの方。私もアメリカ、西海岸を結構行ったことありまして、LA 結構よく知ってるんですけど、ちょっと、コメントもしつつ話していこうかなと、コメント翻訳して見せていこうかなと思います。で、ちょっとイントロの部分で BE:FIRST の、ソータが英語でね、言ってるパートがありまして、そこだけちょっと、流して始めていきたいかなと思います。こんな感じだったみたいですね、野外で。We are BE:FIRST from Japan みたいな感じで、日本の BE:FIRST ですみたいな感じで、結構シンプルに始めて、始まったみたいですね。相当すごかったですね。で、向こうのライブとかコンサート基本的に撮影 OK なんで、こんな感じです。ソーターがぶちかましてて、やばかったね。で、ハッシュハッシュがなぜかなかったとかいうお話も入っていまして、で、ここが一番リプレイスが多いんですけど、ブンブンバックのところで、ソータかな?ダンスのパートがあって、めっちゃバズってて、ここがバズっちゃってかリプレイされてて、ここですね。80sのバックダンサーをやったことがあるんだよね。ここね。Oh my god! って言われてるね。ここがすごいリプレイされてました。ダンスブレイクって言ったらいいのかな。で、マスタープランもやったわけですね。そうです。ちょっとぜひ検索すると出てくるので、皆さんも見てみてください。で、今回はちょっと私に、多分他にやる人がいないと思うので、海外での反響まとめをしていこうかなと思いますので、ぜひBE:FIRST好きな方とか、こういうコンテンツもっと欲しいよ、見たいよっていう方は、チャンネル登録だけよろしくお願いします。で、ちょっと細かく見てきますね。X の方でほぼ。で、この方が、最初のツイートで、Who is this guy? He's really cute っていうツイートをして、行った方なんですけど、80s in LA のコンサート。で、両家の写真を上げて、これ誰ですかってめちゃくちゃ可愛いんですけど、キュートってのは可愛いし、かっこいい男性に対して、そう、可愛くてかっこいいんで、両方撮れるんですけど、直訳だけ可愛いですね。うん。で、両家くんの写真がバズって、で、4万ぐらいインプレッションがあったのかな。で、この人が、I did not expect this to blow up OMG ということで、これバズるとは思わなかった。ブローアップっていうのは爆発みたいな、ブワッていくみたいな感じなんですけど、こんな投稿バズるとは思わなかった。But thank you to everyone for letting me know who he is ということで、これが誰なのか教えてくださった皆さんありがとうございました。で、リョウキですっていうふうに日本のベスティちゃんたちもリプライをしてて、そこでの内容ですね。で、He caught my interest since day one's performances ということで、初日のパフォーマンスで私の興味がそそられましたか。彼めっちゃかっこよかったので、すごく興味が湧きましたと。で、But I didn't get a chance to take a photo because I was too distracted ということで、ちょっと写真を撮るタイミングがなかったですということで、もうちょっといろいろ集中できなかったので、写真を撮るタイミングがなかったです。初日のパフォーマンスで。でも、それぐらい、そそられましたというふうに言ってくださってました、この方、りょうきくんね。で、バズった投稿がこれで、ちょっといろんな方の投稿を紹介してきます。で、彼女か彼かわかんないですけど、I'll be getting into the group since I'm home from this trip, へへということで、この旅行で、コンサート行くのに、旅行、てかちょっと遠征したっぽいんですね、この方、LA で。で、帰ったら、もう即座にこの BE:FIRST っていうグループの曲とかいろいろ聞きあさってみたいと思いますっていう感じの getting into the group ですね。で、ちょっと
ハマりそうですっていう感じのニュアンスもありますね。うん、で、他の方。I went to see BE:FIRST and 80s and for a... これですね。For a con っていうコンサート。で、BE:FIRST と 80s を見に行きました。I had no expectations for and for... Beyond かな ?High as fuck. ちょっとまあ、いろいろあれなんですけど、まあ、期待は別に特になんかどういうものなのかっていう期待とかは特になかったんですけど、It was a good time ということで、すごくいい時間を過ごせました。I still don't know any 80s song though. 80s の曲全然知らなかったんですけど、ちょっとあんまりなかなかいない方ですね。IT2 の方はほとんど曲知ってると思うんですけど。知らない中で行った方もいると思います、両グループ。And I don't know any of the members. まあ、メンバーも知らないけど、But I think I left as Jungho fan.で、多分、ジョンホ君のファンになって終わったんじゃないかなと思ってますって言ってますね。I don't know the guy in the dirt and the flute ってことで。まあ、なんかこの泥の衣装、なんかちょっと汚めの汚れた感じの衣装とか、あとフルートを演奏してた方は誰かわかんなかったです。Anyways, love you, beef ということで、めちゃくちゃ良かったですっていうコメントがありました。で、just got back from...Back home from 80s. 80s のコンサートからちょうど家に帰ってきました。And I still can't believe I saw BE:FIRST open for them. ということで。で、80s のコンサート帰ってきて、BE:FIRST がオープニングをしたのは、まだ依然として信じられません。Today was such a great night. ということで、今夜はすごくいい時間でしたと。I love their music so much. ということで、彼らの音楽がすごく好きですっていうふうに言ってくれていますね。続いてここでこちらでございます。80s were incredible, so incredible tonight. 80s 今夜素晴らしかったですと。And getting to see BE:FIRST open for them was so cool. ということで、80s のオープニングでのパフォーマンスで BE:FIRST を見ることができてですね。Getting to see was so cool. めちゃくちゃクールでした。かっこよかったですという感じで言ってくれてます。嬉しい。この方完全に 80s のファンの方ですね。この方もそうですね。ほとんどが BE:FIRST 初見で。で、そう、Yes, it was so fun. めちゃくちゃ楽しかったです。BE:FIRST did such a good job. ということで。で、楽しかったです。BE:FIRST はすごくいい仕事をしました。何かというと、Getting the crowd excited and 80s were just so amazing. ということで、BE:FIRST がこの観客を沸かせるっていう部分ですごくいい仕事をしてましたって言ってましたね。で、会場がもう歓喜に包まれてましたっていうことですね。The 80s was just so amazing, my eyes and ears couldn't believe it was actually, I was actually there ということで、私の目と耳がその実際のコンサート会場にいるという事実を、信じられませんでした。実際にそこにいたのが当日信じられないぐらいでしたというようなコメントもありました。嬉しいですね。続いて。No, because they didn't even sing Hush Hush even though BE:FIRST was there, like. で、これが、BE:FIRST がその場にいたにもかかわらず、Hush Hush を歌ってくれませんでした。で、このサイドアイって言うんですけど、絵文字。なんかちょっとなんか、泣いた時とか、なんか嫌なことがあった時に、あんまり、パッシブアグレッシブって言うんだけど、あんまり表に出さない、ちょっと目で表現する、なんやねんみたいな感じで表現する絵文字なんですけど、アメリカ人がよく、サイドアイって言うんですけど、Literally my favorite song though, ということで、Song 2って言ってますね。私のお気に入りの曲だったのに、BE:FIRST がそこにいたのに聞けなかったっていう感じのコメントですね。はい、次。BE:FIRST、ここめっちゃちょっと若者のスラングなんですけど、BE:FIRST was so fire ですね。fire ってのが炎ですけど、あのスラングでめっちゃイケてるっていう意味ですね。BE:FIRST was so fire though, I'm happy they opened for 80s, it was hype. で、BE:FIRST めちゃくちゃかっこよかったです。やばかったっす。で、I'm happy they opened for 80s のオープニングをしてくれてすごく幸せでした。it was hype. もうなんか最高っていう感じ、やばいって感じの hype も fire も。はい、嬉しいですね。結構多分ティーンだと思います、この子は。あのスラング、ゴリゴリのスラングなんで、若者の。で、この方ですね。What are those movements? ということで、あの、ソータ君の先ほど見せたダンスブレイクのパートですね。この動きは一体全体なんやねんっていう感じですね。What are those movements? もうソータにしかできない、ちょっとやばすぎるパフォーマンスとか、ダンスパートを見て驚いてらっしゃいますね。BE:FIRST, I wasn't familiar with your game ということで、あなたのやってのけるゲーム、まあ、要はあなたのパフォーマンスとか、どういう世界観、どういう楽曲をやってるかみたいなのを私はあんまりちゃんと知らなかったんですけどっていう感じですね。で、also I love the way they're hyping up the crowd ということで、観客をこう沸かせている、hyping up、沸かせている仕方、沸かせ方がすごく大好きでした、最高でした。them。
and 80s energy match so well ということで them って言ってますけど、まあ、BE:FIRST と 80s のエナジーがすごく融合して、いい感じで融合して and it's no wonder the collaboration was a banger ということで、まあ、今回のコラボレーション曲ハッシュハッシュのことですけど、their collaboration 彼らのコラボレーションがめちゃくちゃ神曲だったのも、不思議ではありませんね、納得ですねっていう風に言ってくださっています。このリリアさんという方ですね、80s のファンの方ですけど、 BE:FIRST 初見、ほぼ初見の方で、全然楽曲も世界観もどういう曲を歌ってパフォーマンスするかも知らない中で初見で動きやべえってなってたみたいですね。はい、でこちらさっきの、さっきじゃない、この方はねプロフィールがビリー・アイリッシュだと思うんだけど、 BE:FIRST was actually so fucking good ということで、もうマジで鬼やばかった、 BE:FIRST マジでぶっちゃけ鬼やばかったっすみたいな。で I effing with なんですけど、まああのちょっとスラングであんまりいけないこと、 FUCK with なんですけど、 IFW their music heavy ということで、マジで鬼のように彼らの楽曲好きです、押しますっていう感じですね。うん、サポートしますとか好きです、押します、あの押しの押すっていう意味ですね。で結構聴いてくれそうですね。うん、すごく響いたっていう感じ、激しめに響いたか、彼らの楽曲が私の中ですごく響いたっていう感じ、 IFW their music heavy、 そうめっちゃスラングですけど、そうやってくださってますね。でこの方が言った方で、 I just came back from a lot of likes and retweets and new followers from my BE:FIRST tweet so high ということで、まあ、BE:FIRST のツイートでいいねとかフォロワー数がめちゃくちゃ増えたので、ちょっとまた投稿しますと。で I am an LA based Lune で N チームのファンだね、これ LA にいる Lune なんで N チームのファンなんですけど、 really loves a lot of J-pop and K-pop groupsJ-POP とか K-POP のグループが大好きなルネですと。LA に住んでるルネですと。I'm so happy I had the opportunity to see BE:FIRST open for 80s. で、BE:FIRST のオープニングを、見ることができ、見る機会があって、すごく幸せでした。で、for their first US performance ということで、初めてのアメリカでのパフォーマンスでしたね。BE:FIRST のとなる、まあ、LA の初パフォーマンス、まあ、要は 80s のオープニングを見れてすごく幸せでした。で、返信もあって、この方も I am a Lune that was there tonight で、今回 80s のコンサートにいた N チームのファンの方、ルネがまたいて、で、I was so, it was so exciting getting to see BE:FIRST tonight ということで、今夜 BE:FIRST を見ることができて、すんごくワクワクしましたと。Exciting. It was ですね。すごくエキサイティングでした。I was expecting just a performance of Hush Hush, butThen heard from sound checking mainstream and knew something big was in store. They did so well って言ってくれてますね。でこの方は、まあ、普通にハッシュハッシュのパフォーマンスだけだと思っていたんですけれどもって言ってますね。But then heard sound checking でメインストリームを知っててくれて、メインストリームのサウンドチェックが聞こえて、で何かもっとあのセットリストともそうだし、大きなことが起きるんじゃないかっていうのが分かって、そしてすごくよくやってくれました。デイリストーワールド、パフォーマンスめちゃくちゃよくやってくれましたって言ってましたね。で、それに対して、まあ、It was so fun! 楽しかったですよね。I was just expecting hush hush. I was also just expecting ですね。この方も、すごく楽しかったです。私もハッシュハッシュだけのパフォーマンスだと予期してましたけども。And then I saw that sound checked mainstream. They sound checked mainstream. で、メインストリームのサウンドチェックをして。And I was so excited to know we were actually going to get more of the discography ということで。で、実際に、すごくワクワクしました。興奮しました。何かというと、実際に観客が、まあ、ディスコグラフィー、まあ、楽曲こうやってリストあるじゃないですか。もっとセットリストって言い換えてもいいかな。彼らの楽曲、もっといろんな楽曲、セットリストを、聞けるということを、聞けることになって、めちゃくちゃエキサイトしました。興奮しました。で、They did so great. めちゃくちゃ素晴らしいパフォーマンスでした。And I'm so happy for them. ということで、まあ、彼らに幸せですって言ってるんです。彼らがこのような機会を与えられて、嬉しく思います。幸せに思います。彼らがこういう機会を与えられたことに対して幸せに思いますって言ってる意味です。っていう意味で for them ですね。I'm so happy for them って言ってくれてますね。すごい優しい方がいっぱい。ちょっとここら辺も続きますけど。で、上からね。You're so lucky. I know they're since their pre-debut and I still had no chance to see them yet. まあ、ベスティ、フランスにいるベスティさんなんですけど、すごくあなたラッキーですねって。で、プリデビューの頃から私、BE:FIRST知ってるけど、まだ一回も会えてないんだよね、っつってますね。で、それに対してもそうですね、返信が来てますね。I feel very lucky and I completely understand ということで、私すごくラッキーでした。よく理解しますよって、わかりますって。I've been a fan of
NTEAM since pre-debut. NTEAM のプリデビューからファンなんですけど、NTEAM の。Have never seen them either. NTEAM まだ一回も見れてないので。So I'm actually flying to Japan later this year to finally see them. ということで、日本に飛んで NTEAM を初めて今年見ますと。で、I'm so grateful I got the opportunity to see you first here in the States though. ということで、さらに日本、アメリカで、BE:FIRST を見る機会があって、すごく感謝しています。So grateful. すごく感謝でいっぱいですって言ってますね。まあ、日本の方コメントして。そう。BFF entering her fame era. You're so lucky for real.Hope you've enjoyed the show. Have fun. すごくラッキーですね、今回のコンサート楽しんでくれてたら幸いですみたいな感じの返信も来ていました。あとまだコメントちょっと続きます。Holy F Holy fuck って意味なんですけど、ちょっとあんまり大きい声で言えない。やばすぎって、激やばって感じかな。訳すな。I can't believe BE:FIRST is going to open for 80s in LA. で、これ始まる前のコメントなんですけど、LA で 80s のオープニングを BE:FIRST がするなんて信じられませんと。これ、80s のファンの方です、アメリカの。で、I'll get to see them. じゃあ、BE:FIRST に会えるじゃんって言ってますね。Hopefully they do hush hush ということで、ハシハシやってくれるといいな、みたいな感じですね。Hopefully はね。で、あと、ソニーミュージックじゃない、YouTube ミュージックの投稿で、The songs keep obsessed with ということで、今ハマっている楽曲はっていう感じのやつに対して、can't forget the collab of the year って言ってますね。今年一番のコラボレーションはマジで忘れられませんよねって言ってる方がいて。で、trilingual collab between groups of different nationalities ということで、3カ国語のコラボレーション、そして、違う国籍を持つグループの3カ国語で歌うコラボレーション、was there a precedent ということで、前例はあっただろうかみたいな感じのコメントも最近ありました。嬉しい。で、実際に22日で、7月22日に行った方で、was mesmerized by BE:FIRST 両機のことなの、ちょっと両かになっちゃった。両機 yesterday and not to, and today って言ってますね。で、昨日と今日で BE:FIRST の両機にもう誘惑させられました、魅了させられましたっていう感じです。 mesmerize はね、両機が結構見つかってる感じはあるんじゃないかなと思ってます。あと、まあソータもね、まあ、実際にあのソータくんが 80s のバックダンサーを小さい頃やったことがありますみたいな投稿を日本人の方がして、それをきっかけで、あそうだったんだってなってる向こうの 80s ファンの方もいらっしゃいましたね。で、まあ、ここら辺もさっき見たやつですけど、実際に 80sと BE:FIRST 別に知らない方もいて、すごくいい経験をしたみたいな方もいらっしゃった。で、サムさんって方ですね。上からいきます。 BE:FIRST I love you and now I love Ryoki ですね。 Ryoki が BE:FIRST もうあなたたち大好きです、で今となって私は Ryoki ファンですみたいな感じでね、 Ryoki が大好きです。 I just learned his name, they're so good ということで、今ちょうど彼の名前を知ったばっかり、今日初めて彼の名前を知りましたって感じで、I just learned. They're so good. ということで、めっちゃ最高です。いいです。Seeing them up close yesterday was wild. で、コンサートで BE:FIRST これだけすごい近い距離で見れたのはすごくワイルドでした。But today I get to see the whole stage again. Wow. ということで、まあ、2日間行くんでしょうね。今日も彼らの全体のステージを見ることがまたできますと。Wow. ということで、やばいです。Yesterday was great, but holy F.Today's seat are making me go crazy ということで、BE:FIRST was amazing って言ってくれてます。で、昨日は素晴らしかった、でも今日の席がめっちゃいいんでしょうね。昨日と今日の席がめっちゃ良くて、もう私クレイジーになりそうです。いい意味で BE:FIRST 素晴らしかったですって、アメージングでした。で、 Yes it was so fun. BE:FIRST did such good jobGetting the crowd excited and 80s were just so amazing. My eyes and ears couldn't believe I was actually there.すごく楽しかったです。BE:FIRST、すごく会場盛り上げてすごくいい仕事してましたと。私と目と耳がここにいた、その会場にいたことを信じられないぐらいでした。言ってますね。I just found out BE:FIRST members was a back dancer for 80s in Keikon Japan a couple years ago. ということで、まあ、BE:FIRST のメンバー、ソータなのかな？ソータが 80s、Keikon Japan で 80s のバックダンサーを数年前にしてたのを知ったんですが、みたいなことはあって、で、これがソータですってなって、そこら辺でもちょっと界隈で話題になってましたね。ちょっと改めて、ちょっとパフォーマンスに戻ると、これが最後の方なんですけど、またリプレイされてますね、ここもね。これダンスブレイクなのかな？すごいよね。
あ、すごいすごい盛り上がってるね。マスタープランね、すごい完成で嬉しいね。生歌うますぎなんで、まあちょっと本当に 80s も本当に生歌とダンスすごいグループだから、両グループここやばいもんね。めっちゃ盛り上がってくれてて、会場もで、ここら辺でコメントがあるのかな、英語でコメントがありそうですね。最高潮、女性ファンばっかですけど。で、今回日本の外でのパフォーマンス初めてとなりますが、みたいな感じで言ってますね。It was very exciting, thank you. すごくエキサイティングでしたって。It was very amazing. Thank you so much. 素晴らしかった。It was amazing. Thank you so much. 素晴らしかったですって。Okay, you know, next artist is 80s. They are coming up! 次のアーティストは 80s ですっていう感じで、coming up! 続きますって。You guys ready? You guys ready? 準備できましたかって盛り上げてくれてますね。まあこういう意味で、会場を沸かせてくれてすごくいい仕事をしてましたっていう意味でオープニングとしてね。うん。Okay. We cannot wait to see for them too. Let's go 80s! 今日はありがとう！で 80s が、来るのを私たちも見て待って見てたいと思いますっていう感じで、今日はありがとうで日本語で。BE:FIRST の後ろのロゴとかも入ってるんですね。LA のパフォーマンスの背景で。両機結構見つかってるね。結構サン君も結構、サンっていうメンバーがいるんですけど、80s に。腕出しでめっちゃセクシー系の衣装のワイルドの子がいるんですけど。両機君と被るかもしれない。サン推しの子は両機めっちゃ好きかもしれない。っていう感じでございました。ちょっと翻訳もしつつ見てきました。こういうコンテンツをもっとやってほしいよという方は、高評価とチャンネル登録も忘れずにぜひぜひお願いします。ということで、ベスティの皆さん、ご視聴ありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。Thank you guys for watching. Stay safe and healthy. See you guys in the next video. 次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。